か。どうぞ。はい、共同通信の飯川です。桜を見る会について伺います。今年の開催要領によると招待範囲欄に国務大臣、国会議員など計11項目が示されています。その最後にその他各界の代表者等とありますが、この等には具体的にどういった方々が含まれるのでしょうか。今朝申し上げました通り、桜を見る会は昭和27年以来、内閣総理大臣が桜を見る会開催要領に基づき、各省庁からの意見等を踏まえて、各界において功績、功労のあった方々などを幅広く招待をし、日頃のご労苦を慰労するとともに、親しく懇談される内閣の公的行事として開催をしてきているものであります。開催要領においては、このような趣旨を踏まえ、各界においてさまざまな功績、功労のあった方々などを幅広く招待できるよう、等をつけているものであり、特定の分野やカテゴリーを想定するものではないというふうに承知をいたしております。はい、関連して伺います。共同通信の飯川です。特定のカテゴリーをという話、今長官からもありましたけれども、今後この招待範囲あるいはその選定の基準をですね、より明確にしていく必要があるというふうにお考えでしょうか。いずれにしろこうした等ということについてですね、特定の分野とかカテゴリーを想定したものではないわけでありまして、こうしたことについて政府として、そこは検討していく、そういうことも思っています。必要があるとも思っています。関連して伺います。共同通信の飯川です。今回のこの桜を見る会の招待者や推薦者名簿について、内閣府 の大塚官房長は今日の国会審議で保存期間1年未満の文書として終了後遅滞なく廃棄していると述べました。野党側は文書管理に問題があるのではないかと指摘していますけれども、管理に改善の余地はあるとお考えでしょうか。ここはですね、招待者名簿について会の終了をもって使用目的を終えることに加え、これをすべて保存すれば個人情報を含んだ膨大な量のこれ文書を適切に管理する必要が生じることもありですね、内閣府において、従前から保存期間1年未満の文書として終了後遅滞なく処分を遅滞なくこの破棄する取り扱いとしている、このように承知しています。はい、関連で北海道新聞の金子です。自民党の二階幹事長が本日の記者会見で、桜を見る会への地元後援会会員の招待の是非に関して、議員が機会あるごとに選挙区の皆さんに配慮するのは当然だと語り、事実上容認しました。政府は各界で功績功労があった人を各省庁の意見を踏まえて招待すると説明しており、政府見解と食い違うようにも言えますけれども、この受け止めをお願いします。また本当に後援会などを招待する自民党枠や閣僚枠というものはないんでしょうか。まず各省庁からの意見を踏まえて内閣官房内閣府において招待者は最終的に決定をする、そういうことであります。二階幹事長の記者会見については承知しておりませんので、コメントは差し控えたいというふうに思います。その上で申し上げれば、今申し上げましたようにですね、桜を見る会の開催要領に基づいて、行っておりですね、最終的には内閣官房および内閣府において最終取りまとめを行っている、こういうふうに承知しています。はい、読売新聞の記事です。関連してお尋ねします。桜を見る会ですけれども、参加者の数総数に関しては基準とか目安ではないんでしょうか。具体的な形では約1万ということだったと思います。はい、読売新聞の記事は関連してお尋ねしますけれども、直近の開催ですと約1万8000人ぐらいまで膨らんでいたかと思うんですが、これはその適正というご認識。具体的に1万8000というのを発表されたかどうかは承知しません。開催要項に言ったら先ほど申し上げました約1万ということで、
例えば5歳とかそうした方たちには当然招待の方よりも来られる方も増えていることもありえるんじゃないでしょうか。はい、はい、事実の話題があります。総理は今日米軍のミリー統合参謀本部議長と会談しました。この際に日韓ジーソミアについても意見交換したということですが、総理からどういう説明をされたのでしょうか。本日午前に行われたミリー統合参謀本部長本部議長による総理表敬については双方の間で日米韓の連携の重要性を確認をしたということです。これ以上のやり取りは控えます。はい、事実主義の方が関連します。日韓ジーソミアの期限切れを前に ASEAN 経済国務総会に合わせた日韓防衛総会談や G20 外相会談に合わせた日韓外相会談が行われる可能性がありますけれども、そういう際に日韓ジーソミアの問題に対してはどのような姿勢で臨むか。拡大アセアン国防大臣会談については国会の日程等を踏まえながら防衛省で対応検討中でありますが、個別の会談の実施については現時点で何も決まっていない、このように承知しています。はい、TBS の川瀬です。話題変わります。先ほど石川県の漁業協同組合などから大和堆への違法操業に関する要望を長官受けられたと思いますが、どのような、長官からは応じたのか、政府の対応と合わせて聞かせてください。本日石川県の漁業関係者の皆さんから日本海の排他的経済水域内で違法操業を行う外国漁船に対する取締りに関する要請をいただきました。私からそうした違法操業は我が国の漁業者の安全操業の妨げになっており極めて問題であり、水産庁海上保安庁これを連携して厳しく取り締まりを行っていくという旨を話をさせていただきました。はい、読売新聞の藤松、話題が変わります。議員宿舎についてお尋ねします。長官は災害などの危機管理を担当するお立場として国会や官庁の周辺に国会議員の宿舎がある重要性についてどのように感じていらっしゃいますか。その長官ご自身は長官就任以来地元のご自宅には泊まったことはないかと思いますけれども、ご所見あればお願いします。まず議員宿舎は国会において整備しているものであり、政府として議員宿舎のあり方についてのコメントは控えたいというふうに思います。その上で私自身官房長官に就任をしてから危機管理の責任者でもありますので議員宿舎を利用させていただいております。そういう意味合いにおいてはこの官邸とも近いですし、そういう意味ではしっかりと活用させていただいているということです。はい、ありがとうございました。